昨日は雨でした。昨日のバッティは面白かったです。夏と冬とどちらが好きですか？香港とシンガポールとどこが暖かいですか？世界でどこが一番人が多いですか？中国は日本より大きいです。コーヒーと紅茶とどちらが好きですか？どちらも好きです。海と山とどちらが好きですか？海の方が好きです。この教室で昨日は雨でした。昨日のバッティは面白かったです。夏と冬とどちらが好きですか？香港とシンガポールと昨日は雨でした。昨日のバッティは面白かったです。夏と冬とどちらが好きですか？香港とシンガポールと